皆さんおはようございます。ゆめけんです。本日もやっていきますのですが、本日はちょっとね、ガチ回となっておりますので、普段のなんか Vlog みたいな感じではなくてですね、ちょっとここの場所はですね、動画にしようかどうか迷ったんだけど、そのカンボジアを知る上でね、ちょっと避けては通れない歴史なので、ということでちょっと来たんですよ。今回来てるのが、キリングフィールドっていうところなんですよ。で、ここは何かっていうとですね、パンフレットにもあるんですけど、大量虐殺センターっていうところなんですよね。はい。で、ここについてちょっと見ていきたいと思っていて、で昨日ですね、トゥールスレン、虐殺博物館というところに僕行ってきたんだけど、夕方5時閉店でね、1時間ぐらいしか見れなくて、もう本当動画撮る時間なくてさ、もうちゃちゃっと撮っちゃって、ちょっとあまりにもですね、結構ヘビーな内容だったので、結構しんどかったんだけど、ここもね、同じような感じで、トゥールスレンの方は拷問がされていた場所で、ここが虐殺が行われていた場所ということですね。今もこういう歴史ある場所として、置かれているということで、ここは一体何か、そもそも、この虐殺は何かっていうところなんですけども、今から50年前ぐらいにですね、ポル・ポト政権っていうのがカンボジアで、その政権の時代があったのよ。で、その時にそのポル・ポトっていう人がね、原始共産主義っていう思想のもとですね、カンボジア人たちを殺していくっていうことが起きてしまったことがあるんですよ。で、それでですね、結局カンボジアのですね、約300万人ぐらいの方が、殺されているという事実がありまして、で、4分の1をね、はもう虐殺されているっていうところで、それはなぜそうなったのかっていうのをちょっと一緒に、見ていきたいと思います。はい。で、ちょっと今回ヘビーな重い内容となってますのでね、なかなかちょっと見づらい方もいるとは思うんだけど、はい。僕も一緒にね、こうオーディオでこれ聞けるんだよね。さっき入場したばっかりで、なので僕も一緒に学びながらですね、ここを見ていきたいと思います。原始共産主義とは何なのかっていうところなんだけど、そもそもですね、そのポル・ポトっていう方がですね、原始時代に戻れば人々は幸せになるんじゃないのかっていう思想だったんですよ。はい。今考えるとね、おかしい話なんですけども、50年前って言ったらさ、もうほんと超最近のことじゃないですか。で、共産主義っていうのは何なのかっていうと、共産だから資産をですね、共用しましょうっていうところで、例えば誰か一人が資産を持つわけではなくて、その周りの全他の人たちと分け合いましょうっていうことなんですよ。そしたらなんかみんな平等にね、差がなくなるじゃないですか、要は。ので、幸せに暮らせるっていう考え方なんだけど、結局、そこにですね、原始的な思想も入ってきてるので、原始時代っていうのはさ、その日暮らしで狩りをみんなするわけよ。で、狩りをみんなしてその日食べてしまうじゃないですか。だからみんな資産を持つっていうことがないので、その原始共産主義だったらに戻ればね、私たちがその原始時代に戻れば、みんな幸せになれるっていう考え方なんですよね。はい。そこに戻る上で、原始時代に自分たちは戻そうっていう上で、知識人とか頭のいい人たちはいらないっていう考え方なんですよね。そのポル・ポトが。だから、ポル・ポト自身が、その知識人たちをもう殺していこうという思想でですね、ここで虐殺が行われたっていう場所なんですよ。なかなか結構ヘビーでしょ。結構しんどいです。僕もこう話していて、かなり、胸が痛むような内容となっているんですけども。で、ここに連れてこられてですね、ここで実際に虐殺が行われていたっていうところなんですよ。で、さっきも言いました、トゥールスレンの方は、拷問が行われていたということで、どういう拷問が行われていたかっていうとね、結局ポル・ポト自身も知識人たち、みんな集まってください、皆さん殺します今からって言ってもさ、集まんないじゃ当たり前ですけども、殺されに行く人はいないんでね、だからもうそういう目的でとは周りに知らせずにですね、そういう頭のいい人たち、医者とか、教授とかね、
そういうちょっとでも頭のいい人たちっていうのはもうその拷問所に連れて行って、ありもしないですね、罪を着せるっていうことをしてたのね。お前はスパイだろうって言って、いやいや、その身に覚えてないじゃないですか、そういう人たちは。でもスパイだろうって言って、拷問をしてですね、なんていうのかな、冤罪を吐かせるじゃないですけど、罪を認めさせるっていうことをしてたんだよね。で、罪を認めさせたら処刑っていうところです。その拷問自体ももう嫌になるぐらいの拷問でね、これ後でショート動画にも載せようと思うんだけど、すごい宙吊りにされて意識失ってね、たら降ろされて、糞尿の壺にダイブさせられて、で何やってんだって言われる、起きろと。でその繰り返しでですね、自供させられるっていうところだったので、それが苦しくてみんなもう自殺したりとかもしてたみたいで、だからそういうね、本当むごいところなんですよ。でここはですね、ここでそれは拷問されていたところで、ここで、虐殺されていたところ、ここはキリングフィールドっていうところなんで、要はこれ日本語にしたら、殺し広場みたいな意味になっちゃうよね。でこのオーディオを聞きながらね、僕も、勉強していきますので見ていきましょう。じゃあ簡単にですけどね、ちょっと進めていきたいと思います。ここ入り口入ってきてですね、ここの中にはここに、トラックがいつもね人々たちを乗せてやってきて、ここで降ろされていたというところなんですよ。でそのままですね、処刑される人たちもいれば、小屋でですね、入れられて、そのままですね何日も小屋の中に、閉じ込められて、次々に処刑を待つっていう人々もいたようです。ここに小屋の写真がね、貼られてますね。もう当時のこのような感じで、もうみんなね、もう衰弱しきって抵抗する力もない状態でですね、次々に処刑こうやって連れて行かれているっていう状況です。で敷地はですね、今はもうこういう庭があるんだけど、もう当時はね、本当ここでですね、たくさんの方々が、殺されていた歴史があるということはすごいね、本当に胸が苦しくなる。さっきからね、僕オーディオを聞いてるんだけど、結構もうこれね聞きたくないというか、胸が痛くなるような内容ばかりなのでね、人によってはちょっと難しいかもしれません。けど頑張ってね、僕は聞くけど。でここで、毎日300人ほどのね人たちが、虐殺されて、ここに埋められていたということですね。で横もですね、埋められていたんですけども、地面がこう盛り上がってるんですよ。あんな感じですね。なぜ盛り上がってるかっていうとですね、人間のガスとかで、盛り上がって、もう空気がですねすごい膨れ上がって、あまりにも人を入れすぎて腐敗したそのガスでですね、地面が盛り上がっているという当時ののをそのまま残しているみたいです。でもうこの50年経った今でもですね、ここで骨が見つかったり衣類が見つかったりしているらしいんですよ。でそれは定期的にですね職員さんが回収して、まとめているっていうことだったんですけども、なかなかもう普通に骨とか落ちてるみたいですね、今でも。こちらにはですね犠牲者たちの衣類が展示されていました。今でもですね地面から衣類が出てくることがあるらしくて、それは全て職員の方がこちらの方にですね、追加しているというガイドが流れていました。そしてこのキリングフィールドの中で一番衝撃的なのがこちらのキリングツリーという木です。こちらの木はですね、当時赤ん坊たちが頭を打ちつけられてここで殺されていたとのことでした。でここが発見された時はですね、この木は血と脳みそでですね黒ずんでいたということで、音声ガイドが流れていました。で自分の我が子のですね殺される姿を見せられた後に、その母親もここで殺されていたとのことでした。
ここは人の骨ですね。これはここで見つかった人の骨や、この歯、これ抜かれたものもあるということで、歯ですね。そのまま、埋められたものをここが発見された時に、そこの埋められていた場所から、見つかったものということです。ここがねマジックツリーって言って、ここにですねスピーカーをたくさんぶら下げてたそうです。でここで、殺しが行われますので、その悲鳴をかき消すためにですね、そのスピーカーから爆音で音楽を流していたっていうことらしいんですよ。なので周りの人たちっていうのはもう何が行われているのかですね、分かっていない状況で、ここが発見されるまでですね、ここで虐殺が行われていたっていうのはもうみんな知らなかったとのことです。だからね、さっきここでどんな音楽が流れてたかっていうのもこのオーディオでね流れてたんだけど、もうかなり不気味でですね、そのディーゼル車の音も一緒に、流れてきたんですけども、当時を本当思い起こさせるような音でした。でその音楽もすごい不気味でさ、なんかこれを聞きながらですね、ここで、それを聞きながらね、ここでみんな殺されていったんだろうっていうオーディオが流れてですね、もうすごいなんか心にきますね。かなりオーディオ聞くのもちょっとしんどいぐらいあるもん僕。今から50年前の方に原始時代に戻ろうっていうのもおかしい話なんですよ。で、そのためにそもそも、農業をしようでも町の中心部から人をですね離そうって言って地方の方にみんな農業をさせに行くのよ。だから分散させるの、都心部をなくして、農業をみんなやれと。でそうやってみんなに農業させるんだけど、原始時代っていうのは頭がいい人がいなかったから、その知識人、つまりですね、そういう医者とか、そういう学問を教える人とか、そういう頭がいい人たちをもう片っ端からですね、殺していったという歴史があります。でそのポル・ポトさんがですね、その知識人たちにイチャモンをつけて殺すっていうことをしてて、だから結局何の罪もない人たちが虐殺されているっていう歴史があるんですよ。その知識人たちを一人殺すわけじゃないんですよ。もうなんか一人殺したら家族ごと死ぬっていう運命になってて、結局このポル・ポトさんの言うことですね、腐ったリンゴは箱ごと捨てろっていう、言葉がありまして、結局その息子とかを残したらさ、親とかの復讐のためにまたやってくる可能性があるから、もうそういう知識人の関係者っていうのはもう次々に殺していこうっていうことが行われたみたいです。でね、そのスパイ容疑をかけられるんだって。でスパイ容疑、お前はねどこどこの国のスパイだろって言って知識人にねイチャモンつけて拷問するのよ。でそれいやいや知りませんよって言うじゃん。で知りませんよって言っても、いやいや嘘をつくなって言ってさらに拷問させられて、で知り合いをの名前を言えって言われてたんだって。で知り合いの名前やったり、知ってる人の名前、というのを言わせる。全然関係ない人の名前を言ったらさ、結局後でバレてまたお前違うじゃねえかって言って拷問させられるんで、ってなったらもう実在する人の名前を言うしかないってことで、結局その人の家族だったり、親戚友人もう一気に、虐殺されていたっていう話ですね。で結局さ、カンボジアってですね、そういう知識人がすごいいないらしいんですよ。で今現在も結局そこのを引っ張って、なんていうのかな、この影響が今現在のこのカンボジアっていう国にも影響をしているっていうところで、歴史がすごいあります。さっき見てきたんだけど、やっぱりここで一番衝撃的なところが結構有名なんだけど、キリングツリーって言われてるところで、さっきの木ですね、あの木は何かっていうと、その赤ちゃんたちをですねあそこの木に叩きつけて殺していたっていう歴史があります。いやもう想像もしたくないんですけど、そこでですねお母さんともう本当に生後間もない子供たちをお母さんから引き離され
ってる絵もねあったのよ。切り離されてキリングツリーで、赤ちゃんの頭を叩きつけて、殺されるっていうところがあって、ここが見つかった時はすごいね、そこに血とかさ、いろんなものが付着していたっていうことでした。その子供たちがを殺す姿を母親に見せつけた後にその母親も殺すっていう、もう考えられないですね、ことが行われていた場所です。はい、もうなんかずっとオーディオ案内聞きながらね回っていくんだけど、マジもうしんどいぐらいの内容だからさ、って思ったんだけど、ちょっと頑張って最後までね、聞いていこうと思います。で、今からちょっと記念塔の方に電空今行きます。そして最後にこの中心にあるのがこちらの慰霊塔となっております。普段は中にも入れるみたいなんですけども、自分が行った時はちょっとドアが閉まってて入れませんでしたので、外からの見学となります。でこちらにはですね、ただいま9000体の頭蓋骨、そして骨がですね、保管されています。それぞれ性別によって分かれていたり、どのように殺されたかまでですね、細かく記録してあるとのことで、かなり衝撃的でした。はい、じゃあ以上ですね、今回、ちょっと簡単でしたけども、キリングフィールドを紹介というか、キリングフィールドをですね、今回回ってみました。ちょっと僕も今なんかこうオーディオ聞きながら勉強しながら喋っていったので、なんかうまくまとめられてないと思うんだけど、もしもうちょっと知りたいっていう人たちはですね、多分他の人たちも解説してると思うので、僕はほら下手くそだからさ、昨日ね、トゥールス園に行ったんだけど、その時に、最後オーディオのね最後の言葉がすごい僕の中に残ってて、みんながねこれを今回ここに来た人たちはみんな記憶の保管者だっていうことで言われてたんですよね。でこれをですね忘れてはいけないっていうことが言われてて、でぜひですねなんか身近な人とか自分の知人とかにですねこういうことがあったんだよっていうことを伝えていってほしいっていうことが最後に流れてたんだよね。それ結構なんか僕忘れられなくて、その言葉がねなんか確かに、これはもう人間としてね、忘れてはいけないことだと思います。で僕もこういうあんまりなんていうのかな、もう虐殺された場所とかなんていうのかな、気が重くなるじゃないですか。来ることに対してさ、カンボジアね楽しみで来たのになんで虐殺っていうかさ、なんかそういうとこ見るのも気が重くなるし、すごい勇気がいることだったんだけど、でも今カンボジアにこうお邪魔させていただいてるので、僕はねでこの国を知るために来てるところもあるからさ、なんかそういう負の遺産というか昔あった悪い出来事も含めてね、この国を知るために必要なことかなと思ったので、今回来ました。で、前回トゥールス連、もう行ったって言ったんですけど、そっちはね結構僕昨日行ったんだけどギリギリになっちゃって、もうオーディオで回ってたらね1時間ぐらい経っちゃったんですよ。で16時から入ったんだけど、もう17時閉店だったからさ、もうなんか普通に YouTube 動画撮る時間がなかったから、それはショート動画でまとめようと思ったんだけど、その後ですね、今回このキリングフィールドっていうのはちょっとまた別のところなんで、なんか簡単にだけでもね、ちょっと紹介できたらなと思ってちょっとさせていただきました。なんかもし変な間違ったね、発言とかもあるかもしれないけど、大事なことはさ、こういう僕を今見てくれてる人たちに、こういうことがあったんだよって伝えるってことが大事だと思うので、僕もカンボジアに来るまでこのこと知らなかったんで正直、こういう歴史があるっていうのを知らなかったから、なんか次誰かさ、カンボジア面白そうだな行ってみようっていう時にプノンペン来たらね、多分ここに来るここもの検索したら出てくると思うんだね。で迷ったりする方もいると思うんだけど、ぜひですね、来てみて、和というところでかなり考えさせられる場所で、来るべきやと思う僕は、思いますので、で、来方としてはトゥクトゥクで来ました。
チャーターした方がいいって書いてあったんだけど、僕今回チャーターなしで、グラブで一旦片道だけで来ちゃったから、ここから今から無事帰れるのかっていうところもちょっと見ていって、もし、厳しそうやったらまたその概要欄で書いときますわ。チャーターした方がいいよってね。はい。で、今回はちょっと重い内容の話になっちゃったんだけど、最後まで見てくれた人たちはね、ありがとうございました。なかなかですね、こういう動画を撮るのも苦しいんだけどね、僕もね、苦しいんやけど、さっき言った通り、大事やな、そういうことをね、知っていくのも大事やなと感じましたので、動画にさせていただきました。はい。じゃあ、次回もですね、ぜひ見ていただければと思います。はい。じゃあ、失礼します。